この気持ちをフェロモンだけで片付けないでくれ。魔女、出てきてくれ。助けてほしい人がいるんだ。ずっと一緒に。アンジェンテ。死んだら悪役霊族で、幻のオメガなんて冗談じゃない。レオは俺のだ。絶対渡さない。一度ならず二度までも俺に剣を向けたな。ハル、アルファだからじゃない。この気持ちをフェロモンだけで片付けないでくれ。お兄さん、俺一目見て分かっちゃったもんね。お兄さんが俺の運命のつがいだね。アーム、実はリーテンで3人が話してるの聞いちゃって、馬車の荷台に忍び込んでついてきたんだ。なぜそんなこと。ハルお兄さんは俺の運命のつがいだから。こんなに惹かれるってことは運命のつがいに違いないんだ。ハルお兄さんと片時も離れたくない。俺の運命のつがいがアムであろうと無理だ。俺はレオ以外ではダメなんだ。のつがいを選んだ方が幸せになれるのに。子供の頃からレオ以外は何もいらない。そんなことはどうでもいい。早くレオを渡せ。じゃなければハルを殺せ、殺せ、二人を引き離せ。落ち着けロイド。ハルは衰弱しきってるレオを抱えてるんだ。下手に攻撃するな。逃げ切れる自信はある。だがどこへ向かえばいいのか。レオはこのままで大丈夫なのか。とにかくあの場所から少しでも遠くへ逃げなければ。どれくらいの時間が経っただろうか。レオ、レオ、大丈夫か。体が元に戻った。つがいがいないとどんどん衰弱していく。でもその誰かはレオの運命のつがいじゃないんだろうね。だって運命のつがいがいるオメガはこのくらいの傷で衰弱することはないから。ロイド、君だね。やっぱり。本当にロイドが運命のつがいだったのだろうか。アムは俺が好きだから嘘をついたんじゃないだろうか。また俺がキスすればきっと元気なレオに。そんな。
俺じゃダメなのか。戻って運命のつがいかもしれないロイドにレオの首を噛んでもらう。いや、今俺がここでレオの首を噛んでしまえば。レオの意思を聞いてないのに、そんな勝手なことはできない。ロイドがレオの運命のつがいなんて信じたくない。レオを手放したくない。そう思うのは俺のわがままなのだろうか。診療所。すみません。おや、随分と珍しい患者が来たみたいじゃな。ほう、かなり衰弱しとるな。普通の病気ではないんであろう。申し訳ないが、ただの医者のわしには手の施しようがない。あ、そこをなんとかお願いします。ならば森の奥に住む魔女ならもしかしたら治せるかもしれん。森の奥、魔女。でもほとんどのものが森の中で迷う。ありがとうございました。まったく最後まで聞かんか。森の中に入ったもので戻ってきたものはいないんじゃ。森の奥ってどこだ。もうだいぶ走ってる。いつ奥にぶつかるんだ。魔女、出てきてくれ。助けてほしい人がいるんだ。くそ、くそ。一体何日が経ったんだろう。たどり着く気配が全くしない。レオ、大丈夫。守れなくてごめん。誰、誰かが泣いてる。パイ、いや、うん、パイ呼んでる。キリュウ先輩、いきなり結婚決まってバタバタすると思いますが、俺ちゃんと仕事はしますから。もし異世界クロニクルのシーズン2やるなら、俺絶対第一王子と魔王戦わせたいっす。魔王はチートにして聖女を巡って戦ったら面白いと思うんすよ。なんか久々に伊藤君に会えたような気がする。先輩のオメガバース案がダメだったから、次こそは俺企画勝ち取ります。一緒に頑張りましょう。そうだった、一緒に頑張るって言ってたのに。俺はもう頑張れなくなった。
めん。レオ・ロミウッド、今日からあなたは私の息子よ。あの食べ方やだわ。わあ、母様。汚い手で触らないでちょうだい。ごめんなさい。お前を養子にしたのは王位継承権を手に入れるため。この意味がわかるかしら。お前は養子だから王位継承権が4番目なんだよ。レオが1番になるためには邪魔な3人の兄弟は始末していかないと。はい、お母様、必ず。いい子ね、レオ。お前を養子にしてよかった。レオを守れてる。レオ、綺麗。ずっと一緒に。懐かしい感じが。俺は確かバルコニーから落ちて、思い出せない。もう大丈夫そうだな。森で倒れてたところを俺が助けたんだぜ。何、このいかにも魔王っぽい風貌の人は。角なの？もしやシーズン2に出てくる魔王、大地王子と戦うってことは、俺が死んだ後伊藤君の案は通ったってことか。いやでもオメガバースの例もあるから違うかも。俺、魔王のカイト、よろしくな。魔王確定。俺はレオです。世界征服とか企んでたらどうしよう。アンジェンテ。アンジェンテは好きが見つかる新しい BL ボイスコミックチャンネルです。この動画を好きと思ったらチャンネル登録・高評価ボタンをお願いします。死んだら悪役霊息で幻のオメガなんて冗談じゃない。上下巻は全国の書店・電子ストアで大好評発売中。動画にはないシーンやセリフもありますので、ぜひそちらもチェックしてみてくださいね。好きなものを好きなだけ。今日がちょっといい日になる。
そんな時間をあなたにお届けしていきます。アンジェンテの応援よろしくお願いします。